ディレンブルクを流れるディル川ディル川は、ドイツ、ヘッセン州中部を流れる、ラーン川右岸の支流。この川は、ロタール山地とベスターバルトとの境界に位置する、ハイヒャーヘーヘ山の東斜面に位置するハイガーという、町のオフリルン地区の北、標高約600メートルの場所から流出する。ここから、川は、ラーンディル軍南部を、ディレンブルク、ハーボルンを通って流れていく。 最終的には、ベッツラーでランガーに注ぎ込む。ディル川は、その流路にあたる多くの場所にその名を与えている。例えば、ハイガーの町の地区名で言えば、上流から順に、オフディルン、ディルブレヒトやフェラーディルンと続き、その下流のローデンバッハは、支流のロスバッハ川が、ディル川に合流する地点であり、ハイガーの次の町の名は、ディレンブルクといった具合である。ディレンブルクは、 かつて存在していたデル軍の軍庁所在地であった町であり、また、オラニエ家の別荘があった町である。その後、デル川は、ハーボルンを抜け、ベッツラーに入り、ラーン川に注ぐ。主な支流は、上流から順に、以下の通り。ロスバッハ川、ハインガーバッハ川、アウバッハ川、ドンスバッハ川、ディーツヘルツェ川、ナンツェンバッハ川、シェルデ川、アール川、アムバッハ川、レイバッハ川。 レムプ川ブラスバッハ川、ありがとうございます。